はい、皆さんどうも。どうも皆さんこんにちは。お疲れ様です。皆さんどうもこんにちは。ただいま通りですね。こちらの関西電力本店前からストップ原子力完全包囲行動の模様を配信するんですけど。本日ですね、高浜原子力発電所の再稼働があるということで、なんかこの今のこの中、こちらの関西電力本店の中でなんかその再稼働に関する記者会見らしきものをやってるということで、あそこに大阪読売テレビっていうあの犯罪テレビ局があるんですけど、ね、反動テレビか。中継車も来てます。でパトカーが1個、ミニパトが1個来てますね。ずっと追ってるんですよ。こんな感じで、ほとんどの方はあの高浜の方に行っておられます。高浜の現地の方に行っておられます。僕はちょっとこちらにおります。パトカー、ミニパト、大阪府警、こいつら話しとんのかなと思うんですけど、サボっているのか。あら、あ、ハザードランプがついてない。かなこ、あの切れてますね。教えてやろうか。あの豆球が切れてるみたいです。多分これなかなか気づかないですかね。教えてあげようか。あ、どうもこんにちは。どうも。今日はすごい雨降ってまして、もう今日は手持ちで走ってまして、確保してます。あ、パトカーが出てきました。なんだか、なんだかなんだ、パトカーが帰ってきます。帰ってくれ。あ、まだ変なとこ止まる。なんや、なぜだ。移動しました、なんかパトカーが。なぜかわからんが、パトカーが1台、テレビの中継車、大阪読売テレビのやつが1台。あ、大阪と読売テレビはあれですね、こういう時は来ました。来ますね。あ、こんにちは、どうも。あ、お疲れ様、どうもありがとうございます。さっき受付の女の人に、今日ここで高浜原子力発電所の再、あ、どうもこんにちは、どうも。あ、どうもこんにちは、どうも。あ、こんにちは、本当にありがとうございます。高浜、あ、なんか出てきたぞ。こ、あ、警官が出てきましたね。なんか、あら、なんだ、中からポリコが出てきたんです。なんだ、お、どこ行くんや、あいつら。駐車場の中入ってった。なんやろな、これ。足がもうびちょびちょになって、雨の御堂筋じゃない、ここ御堂筋じゃないですか。なんだっけ、四つ橋筋に違い、むしろ、あ、何屋筋か。どっか行った。何やろ、あいつら。もうこれ今日三脚が立てられないから、もうあれですね、手持ちです。だから揺れます。よろしくって感じで。カンマキコードの方はどっか行っちゃった。どっかまた裏口っていうか方に回ってはるかもしれない。一周してるかもしれない。
高浜現地はなんか今なんかちょっとゲートの前に監禁状態らしいですね。先ほどから現地で配信されている方の、ツイキャスとか見てたんですけど、ちょっとちらっと、なんか前前進も後進もできない状態にさせられているらしくですね。トンネルが封鎖されてて、出口の出入り口の。あ、どうもこんにちは、どうも。あ、どうもこんにちは、どうも。あ、どうもどうも、お疲れ様です。連日の講義どうもお疲れ様です。平野小林のですね、ありがとうございます。どうも、かなり雨が降ってます。今ちょっと傘さしてますんで、ちょっと傘はささないと雨が濡れちゃうからですね。で、両手が塞がっている状態でございます。はい。本当に寒いわ、雨降るわっていうですね、なかなかのバッドコンディションなんですけど、あそこに読売テレビっていう、なんかそこまで行って委員会とかっていう、その辺野古誹謗中傷への反辺野古新基地建設運動に対する誹謗中傷を行っている極悪テレビ局があるんですけど、あれです。今ちょっとこの画面正面におりますけど、ちょっと文句言ったのかな。お前とかどないやっとんねん的な。あ、誰か乗ってるんですね、あれ。なんか、あ、電波飛ばしてるんですよね、あれで。中継局。いや、生駒の山の方に、指向性、あ、出てきた、出てきた。出てきた、出てきた。読売テレビが出る。多分そうなんかな。どこのテレビ局かな、この人。どちらの局の方ですか。すいません、テレビ局の方、どちらのテレビ局の人ですか。あ、行っちゃった。
しまった。もうちょっと早めに聞いとったらよかった。どこのテレビ局のやつかな。やつか、やつって言ったらさ朝日、あ、朝日と読みにはちょっと文句が痛い。いやでもカメラマンの人に文句言ってもしゃあないかもしれないですね。朝日っていうか大阪 ABC だから関西ローカル。これテレビ局の人でしょ。あそこでパトカーが1個さっきからずっと止まってるんですけどね。あのミニパトっていうか、お疲れ様です。どうもどうも、なかなかのまあなんていうの、うん、ちお疲れ様です、なかなか大当たりしましたね。やっぱりでも 100% がやっぱりそれは当たるわなという気がする。ちなみに大阪 ABC はこの関電方位コードとかが映さないように関西電力本店を映すのがすごい明治なんですよね。現在配信開始、12分経過ですけど、これちょっと手で持ったかなあかんっていうのはどうしたもんかな。パトカーが1台だけ止まってまして、あとテレビ局、地上波、あそこに読売テレビの、中継車が1台、他にも朝日、近所、この近所が大阪 ABC なんですよ。今ちょっとあそこに、まあそうですね、はい、雨の日の配信はちょっと厳しいなと思うんですね。でもこの携帯は僕のやつ、これ一応風防水では防水ではあるんですよね。iPhone 系は防水じゃない、防水非対応だから、これ便利悪いんですよね、絵のことが。その間熱には強い、発熱には強いんですけど、ある程度。だから あれですね、ビニール袋をかぶして配信とかしてはりますね。見てると、変な子の方は。この今僕は画面正面にある白っぽい、建物、画面中央に部分にある白っぽい建物が大阪 ABC になりますんで、この近所なんですよ。このここのテレビ局は何だっけ、正義の味方とかいう、テレビ番組だかコーナーだかが、何ですか、辺野古の反新基地運動のやつは何だっけ、日当もらってる云々とか、たわごとですね、述べてたらしくてですね、それに対して BPO を含めて、抗議が行われているということなんですけど、そこのテレビ局は、まね、あれですよ、こんな近くにおんのに、こちらの関連方位とか、全然取材も来やがらなくてですね。ちなみに橋本徹べったりでもあるしですね、
ろくなテレビ局じゃないと思いますね。あちなみに、探偵ナイトスクープとかやってます。の制作してます。制作してる、有名なテレビ番組といえば、探偵ナイトスクープなんですけど、そこの、チーフライターだった、今現在降りてるらしいんですけど、が、百田直樹なんですよね。ズブズブなんですよ、このテレビで。で、あそこに、大阪、読売テレビ、YTV ってやつが、あれはあれで、なんか、そこまで移転委員会とかいう、はい、ありがとうございます。すいません。ありがとうございます。飴いただきます。いただきます。飴玉いただきました。どうもありがとうございます。飴ちゃんいただきたんですね。何回か来てる方あるかもしれないですね。毎日中継せえちゅう話ですか。生中継。あ、レモン味。ありがとうございます。もういただきます。あ、おいしい。あ、パトカーどっか行きやがった。パトカーはどっか消えま、あ、ちょっとあっちの方行きましたね。反対側行ったんですね。なんかぐるぐるしてるのかもしれない。で、風が少ないからもうええんかなと思ってみるかもしれない。情報入ってきてる？いや、ないですけど、高浜の平均がすごい嫌がらせしてるということで、NHK のニュースによって5時から制御を抜く。はい、はい。あ、5時からなんですか？はい。17時から、制御を抜くって言っているらしいです。本日この関西電力本店の中で、高浜線原子力発電所の再稼働に伴うなんか記者会見が行われているらしいということで聞きつけて、さっきこの中 の受付の人に、どこ何回ぐらいで行ってるんですかって聞いたら、それでお答えできませんって言われた。どちらの企業の方でしょうかとか言われた。企業じゃないっすよってことは言ったんですよ。しよっかしら。雨がすごい。なんすか。うわあ。何回やってるんですかとか、今行ってるんですかとか聞いて教えてくん、それにお答えしかねますって丁寧に言われた。丁寧に言われても、私か、丁寧にやんわりとか、くるーとは言えないなって。
雨降らないんですよね。あの屋根があるか、屋根っていうか、はい、屋根があるから。ああ、この雨だとちょっとバナーもちょっと厳しいですね。濡れちゃいますからね、バナナは、雨で。と言いつつ、あの、カンマキ行動の方は、あの、1枚バナナを貼った方がいいです。あの、あれですか、ね、関西電力のテレビが、あの、ぐるぐるしてるんですよ。あの定期的に。それで何するのかなって。そんなどうぞどうぞ。あ、どうもこんにちは。どうも。高浜現地では警察がゲート前まで行かせないに立ちはだかってるっていうことですね。はい。
更新バックもできないらしいですね。全身も僕更新もできなくて、なんか閉じ込められてるらしいですよね。平気いたんですけどね。こちらの関西電力本店の方はほとんどの方がもうあの高浜の現地日本に行っておられまして、現在こちらもあの甘えをしております。テレビ局とかは来てますね。テレビ局、あの大阪読売テレビとか、大阪 ABC とか、 ABC とか読売テレビとか来てるらしいです。あの関西テレビも来てるらしいです。じゃあ僕も中に入れてくださいってことで、ちょっと先あの受付の人に、今日こちらの方で、高浜原子力発電所の再稼働に伴うの、あ、なんですか、記者会見がやってるらしい、YTV の、読売テレビの中継車出てきましたね。読売テレビの中継車が出てきました。こんな感じで、帰ってきます。右翼テレビ局の読売テレビが帰ってきたんですね。そうですね、ほとんどの方は行かれてますね。出払ってます、あ、どうもこんにちは、どうも。お疲れ様です。どうもお疲れ様です。今あの情報で5時ぐらいからさ、聞いてた、そうですね。で、なんかあの高浜原発の玄関に行かせんように、玄関じゃない、出入り口ですか、行かせないようにしてるらしい、されてるらしいです。はだかってる。あ、どうも、こっちはどうも、ということで、玄関パトカーはどっか行っちゃったですね。パトカーはどっか行きました。お茶どうもありがとうございます。パトカーに止まっとったじゃん、さっき止まってましたね、はい。駐車場で誰か起きとるわけ。駐車場で誰かおるんですかね。駐車場で誰か起きとるわけ。駐車場に警官が入っていけたから、周りが。駐車場の中に公安かなんかがいるんでしょう。ちょっと探しに行こう。駐車場に公安かなんかがいるかもしれないです。そう、さっきなんか入っていきましたかね、政府警官が。で、なんかもう帰っていいですかとか言ってたと思うんですよ。あの、もう僕ら帰っていいですかねとか言ってると思うんですよ。もう夕方あの記者会見終わったことです。的なこと言ってんじゃないですかね。天馬町のやつやったんですけど、あ、いっぱい車だと思ってるっすね。あれ、わかんない、これ何て言ったの。こっちどこ行ったの、さっき。そうよ。
それは、まあ、あの作業の人それですよ、ね、たまにガシャンバシャン。あ、どうも、あ、こんにちは、どうもありがとうございます。こんにちは、どうも。え、あれか、そうか、あれ、わかんない、どっか隠れとんねんやろな。まあ、見つけたからどうやっていく話もないですけどですね。うわ、うわー、あーいやー、あいやーっつ、水たまり、あー足に水が、足が水が、水が足が、もう、あー、関西電力でございます。これは関西電力、殺人企業関西電力のから前から中継しております。あ、もうべっちべちゃになっちゃいましえ、あの今あの中の駐車場の中になんか警官とか公安がうろうろしてなんか隠れてるらしいっていう話を聞いてて、どこかなと思って探してたんですけど、戻ってきました。いや、今日は本当に雨の御堂筋ナウでございます。これちょっと待ってください。ちょっともうちょっとしたの、あれですよ、まあ、見つけたからってこらーって言ったらバーッと出てきて、なんか転び工房っていう感じになったら嫌やなとか思ったりとかして、ちょっと待って、ちょっとバックグラウンド配信にして、バックグラウンド配信にして、まあ、これ設定バックグラウンドするからこれで見えないはずやねんな。バックグラウンド配信にして、ちょっと音声のみがありますので、ちょっと失礼します。入れとくんだよ、お前。こっからね、ここに、ああ、ここ入るやん。
あー、あったあった、エルガーデン。リバロイド。そうそう。はい、バックグラウンド、配信完了。あ、はい、静止画だったんですけどね。今ですね、あれ、あ、どうも、じゃどうもありがとうございます。今ですね、これツイキャスをバックグラウンドモードにして、それで、あれなんですよ。バックグラウンドモードにして、静止画像動状態にして、トイレ行ってました。関西電力の豪華トイレで行ってました。ですね。さすが、追加する次2連以上のタスはたぬき御前さんだから、そういう裏技もできるんですね。一回半身もう切ってもいいんですけどね。いや、なんとなく電波途切れささない、配信途切れささないフェチなんで、ちょっとあれなんです。裏技、はい。さすが、さすがです。自分で言う、さすがです。笑い事じゃないんです。どうも、お疲れ様です。さっきパンと、ウーロン茶飲んだ。僕お茶が大好きで、お茶飲んでたら、ハンさんが、ハンキデさんが、ベクレレって言うんですけど、はーって、ですよねって言うてんで、ゴブゴブ言うんですけどね。お茶好きな、やっぱり味付いてる方が好きなの。ミネラルウォーターって水じゃないですか。まあ、そりゃそうやけど。あ、いや。携帯電話ここに現場に傘を取ったんで傘の中に置いてたんですけど、あ、なんかちょっと待って、画面にガラスにちょっとあれがついた。ちょっと
んで、ガラスにあれがついちゃった、あれっていうのはあの水滴がついたからちょっと曇ってますよね。ちょっと待って。別にあれなんですよね、あの走ってもいいんですからね、全然いや、なんかあの途切れささないフェチなんで、僕ちょっとどうしてもあ、すいません、やっぱコーヒー入れるとですね、どうしてもですね、結構トイレ近い方なんで、僕設定でバックグラウンド配信の設定まず押して、バックグラウンドで配信を押してそこでチェックすると、この表面上そのこのツイキャスを、真ん中の Android で真ん中のボタンで、来てもバックグラウンドで配信し続ける音声のみでということでして、で一応プッシュ通知はバックグラウンド配信してますから注意してねっていう、僕も行きますよ、ジョンジョン行きます。ほんでトイレ中に他の人に持ってこの携帯持ってもらっていくっていうですね、暴挙ちょっとこのこの携帯ちょっと戻ってもらえませんかとかいうですね、行くんですよね。そう、あとあれですね、いつも何ですか、三脚がある日やったら、もうあれなんですけど、はい、あ、いや、どうもありがとうございます。やっぱりそうですね、まあ、トイレは行きたいかな、しゃあない。基本的人権でございます。基本的トイレ行かさんと言うと、変なことで、例の柵の中に閉じ込められたときに、トイレ行きたいから行かせろやって言ったらですね、もう必要ですね、これ、警視庁だか、沖縄県警だか の機動隊員が、トイレ行きたいんやから、トイレ行かせんかいって言うて、もう無視やがるっすね。まさに、公務執行妨害って言ってですね。って言ったら、またこれもスルーしやがるんですよね。そうなんですよ。すいません。かなり大声に、すいませんよ。ここも執行妨害とか。って言うたら、ちょっと、そう、公務執行妨害、あ、あれでしょ、だから学生トイレを設置しようとしても言ったら機動隊は元より抗議されてる方はもうシーンってなったんですいやーダメですね。前後さんが来られました。はいはい、前後さんお越しになられたんです。冗談どころの騒ぎじゃないっていうのもあると思いますよね。それどころじゃないっていう
いや本当にひどい目にあった、ひどい目にあったそのいや本当に、いやこれから仕事行くから出ささんかいっていう人も閉じ込めてられたままなんですよ。変なことで朝仕事行く前に抗議されに来る方とかもおられまして、てかその方もかなりおられまして、だから仮設トイレも、島ぐるみ会議の皆さんがいっぱい来た時に、県民大会がそのゲート前で行われる時に、仮設トイレを置こうとするとまた妨害しようとしますね。あどうも、ストップ原子力関連法違行動公式アカウントさん、どうも、ペッパーデコルフェイもありがとうございます。こんな感じで、現在16時、50分ですが、ポケットに入れてもいいと思いますね。いや、ポケットに入れて、ちょっといいこと思いついたけど、どうしようか。いいこと思いついたってことね。せっかく15台ぐらい持ってきたらね、また持って帰る羽目になったんです。ものすごい出費ですよ。ずらーって並べようとしたんですよね。なら。あれってレンタルすごいお金かかると思うんですよね、カセットトイレって。めっちゃかかってると思うんですけどね。で持ってきたと思ったら持って帰られる仮面になったな。去年の5月の話ですけど、5月だったかな。そう、5月ですね、はい。まあ、辺野古の方ではゲート前にブロックでブロックするっていうですね、ブロックって1個200円ぐらいらしいですね、あれ。こうなんていうか、現地に直接、ブロックを置くのもいいですけど、あれですね、お金を送って、メイクマンとかで、名護のメイクマンとか名前を出す。メイクマンってコーナーみたいなやつがあるんですよ。関西でいうところの、ホームセンターがありまして。メイクマンってなんか、ドークマンみたいな名前だな。ちなみに東北の方では福島県とか東北とかの方ではコメリっていうのがすごい有名らしいです。コメリ、フランス映画でアメリっていうのがあったんです。コメリっていうのがあって、いわゆる福島原発の事故の後に、そのあとも飯舘村の中で、コメリーに、事故直後、原発事故直後に、線量計が販売されてたらしいんですけど、福島県飯舘村の、方が、そのコメリーってその線量計買おうとすると、飯舘村の方にはお売りできませんってコメリーのやつが言うんだし、そうそう、飯舘、あ、そうなんですか？高知県にコメリー。
飯舘村の方にはコメディのやつはそうなんです、ヘリ基地反対協とか、そうですね、ブスやったらゲート前という住所ありますからね、辺野古のゲート前。あ、お疲れ様です。あ、辺野古のブロックは何センチ、あれブロックって種類あるんですか。 10センチと15センチは僕全然あれですね、そういう道具とか工作に全く疎いもので、実は僕ん家の、一昨年か去年か忘れたけど、一昨年に僕ん家の僕ん家の、2階階段の手すりがもげたんですけど、手すりがもげたら僕用直せんが1ヶ月ぐらい放置してたら僕の兄弟が直して、妹が直してくれたんですで、今年の年、去年の年末にまたまたもげたんですよ、手すりが。ほんなら今度はおいが直してくれたんですね。ありがとう。ありがとう。いや、お前が直せって話ですけど。すいません。ごめん、ありがとう。でしかもしかもですね、あ、お前のとこ。ブロックでブロック、今ブロックが熱い、そんな感じです。でもあんまり積み上げてるとその瞬間になんかすごい地震とか起きたらなんかバカラバラって落ちこぼれへんかなとか、すごい変な失敗したっちゃうし、なんかチラッチラってこっちの方見ようんですよ、さっときより。
あれが、あの警備員の勘弁の。鉄筋、そうですね、だから、ちゃんと組み立てるときは鉄筋入れるんですね、はい、中に。いや、ゲート前で詰め合うときは素組みじゃないですか。平積みっていうか。だからその瞬間にマグニチュード6ぐらい、6クラスの大地震が起きたら怖いなとか、思ったりとか。はい、はい。いや、そのときはみんな、大いつ慌てて逃げる。で、あとは、ピアノ隊のやつらが片付けろや。ちょっと上々しく片付けろやろっていうね。傷一つ作るなよっていうね。なんか何個か、何個か、あれですよ、ブロックが行方不明になってるらしいじゃないですか。で、壊れたやつもあるらしい。壊しやがったの、機動隊が、警視だから。こらー何ブロック壊しとんじゃいっていう。壊れたブロックは、弁償しなさい。器物破損でございます。そんな感じなんです。150個ぐらいなく、150もな、窃盗したんですか？おまわりが。あ、そうです、声が大きい。すみません、声が大きくて申し訳ない。あ、どうもお疲れ様です。お疲れ様です。はい、現在こちら関西電力本店前は続々皆さん集まってきています。なんか早口になってます。それあれなんですよね。こうやって一人で喋ってるとなんかすごく変な人だと思われてたりしてすいません。そうですよ。150個。あ、そうそう、あれですね、強盗傷害罪ですかね。でございます。ブロック作戦はなかなかあれよくあれですね。あ、どうもこんにちは。どうもお疲れ様です。あ、雨大丈夫です。雨、足濡れちゃってですよ。この前どうなんか例の台からあれ危なかったんですけどね。やっぱ危ない。なんで台にこだわるかなと思うんですけど、いいじゃん。30センチも高くならないのに。いや、ありがとうございます。現在今日なんか中でなんか記者会見があったらしいんですけど、再稼働やりますよ的な中であって、なんか受付の人に何時からやるんで、どこ何回で何時からやるんですかって聞いたら教えてくれないんですよ。どちらの業者の方ですかって言われてなんか適当なこと言ってよかったかもしれないですね。宮内庁ですとか会いたい方がどうしないですか。というわけでどうも、こんな感じなんです。今高浜の現地、そうです、台ですね、はい、いや今駆け込んでおられる方でもう言ってはりますけど、台はこの前のあの台は危なかったですやっぱり、ま、展開できないし。あ、どうもお疲れ様です。展開できないし、そうまでして台にあの台にこだわらんかって思ったと思うんですけど、ね、食えなかった、いつもみたいにね、やめるのに。別にある台を設置したら5キロ先から見えるようになるとかそういうわけはないと思うんでまあいいですけど、はあ、まあでも一応なんかなんていうか斜面っていうかなんていうかなんか置くんですけど、
ダスミさんが飛んでくれてはったから、はいはい、みんなちょっとなんか指とじゃあった危ない、はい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 、いや危ない危ないいや大丈夫って言われたんですけど、自然に聞いたら、いやでもやっぱりあれ全然危ないじゃないですかまあそういうわけでして、はいはい、みんなサルと反対の土俵の中に、はいはい、こんなに土俵の上に私が立てないのおかしいやんって言ってたら、はいはいはい、今度はスロープ、そう、スロープはつけましたって、スロープつけましたって、まああのそうまで代理こだわれてもええって話なんですよね、なんか代理こだわるんですよね、別にいい、そんな高さ50メートルぐらいあるとかそういうわけないと思って、膝上で喋ったか下で喋ったか怖いと思う、そんな変わらないですよ。あ、どうもこんにちは、どうも、あ、今辺野古であの座り込みされてる方、あの配信されてる方もあのお茶いただきます、ありがとうございます、どうもこんにちは、どうも、あ、はい、古井さん、は傘さしてます、傘はさしておられます、でこれって防水効果があるんです、この、この防水効果、これカッパ、カッパなんですよ、防水効果があるんですよね、で大丈夫ですか、あの靴濡れちゃって、こうやってか、あのあれですよ、このちなみにあの大成建設の近くにあるオーダーメイドのとあのあるんですよね、これちょっと特別のということで、まあこちらでずっとやってます、やってました、さっきまでなんかあのパトカーが1台あそこの方におったんですよ、パトカー、ミニパト、はい、でなサボってんのかなと思ったんですけど、どっか行った、あとテレビ局が何社か来てたんですけど、もう帰っちゃったんですね、帰りやがったんです、あのすいません、どちらのテレビ局の方ですかって聞いたんですけど、無視されたんですね、うんうん、あ、どうもこんにちは、どうも、いよ5時からやるって言って、今日、だからもう今か、いますね、今17時6分だから、さっきこのロビーの中に行ってトイレ行ってたらすごいぬっかったです、こんなの、やっぱりここになんかハッカーがでよかったんです、あ、奈良さんどうも、こんにちは、どうも、こんにちは、どうも、あ、お茶どうもありがとうございます、いやいやもうトリプルなお茶で、トリプルって感じ、あ、かもうとっとと帰りましたね、とっとこう、ハム太郎、ハム太郎じゃない、帰りました、あそこにあのあれがあります、あれあれっていうの、こんな感じで、でも、雨の中、雨の中、あれはあの業者さんです、あのキリンビバレッジやつ、やつっていうかな、とっとこはま、あ、はい、トトハム太郎、あれですよ、ちなみに目の前にあれ、目の前にあの大阪 ABC っていう、探偵ナイトスクープとか作ってるあのテレビ局あるのに、やつらは気に上がらいませんでした、いや、来てたんだ、なかなか気に上がらないんですよ、あれか、煙出てます、煙出てますけどね、なかなか、今あの正面に、画面正面に映ってるのが、大阪 ABC っていう、あれがあれです。あれがあれです。あれですよ。あれで、あれが、トンテナイトスプーツとか作ってるんです。ほんで、ここの近所とかで、割と、探偵ナイトスクープとかの、前はあっちの方、あっちっていうか、この今、あれが、はい。あ、これ僕が今、画面の向こうの方に、探偵ナイトスプーツとかの、あれが、あれしてるんです。辺野古とかも、連日どうも、お疲れ様です、どうも、ええ、あれっす、あれっす、スカイビルっていう、なんか二股のビルがあるんですよ、この僕の画面の向こうの方に、スカイビルっていうビルがあるんですけど、そこのところで、とか、郵便局とかが あるんですけど、そっちの方で、よく探偵ナイトスクープとかのロケしてやがったっすね。北野誠さんとかがおってなんかやってるんですよ、
なんすか、ビルの上からなんかボールを落っことしたりとかしてます。中継車の置き場とかあったんですよね。前昔はあそこの場所じゃなくて、もうちょっと中津ってとこ、ここからちょっと離れて1キロか2キロぐらい離れてるところで、シャークがあったんですよ、探偵の、探偵じゃないの、ABC の。そこでですね、おったときは、なんだっけ、よく探偵ナイトスクープのロケやってたんですね。あ、そうそう、ブロックの略奪の話と、あのブロックが、貴重なブロックが、アートブロックが、なんかおまわりのやつらになんか、が、なんか、窃盗したということで、窃盗、しかも破壊。ぶっ壊したやつもあるらしい聞いたんですけど、120 120ですね。別に英語でよっていう話しますけどね。120120って言ったら、あれですよ、あのブロック大体200円ぐらいするって聞いたから、え、そうっすか、ブロックトゲトゲ、ちょっと待って、ちょっと見ると、あゆえ、あゆえ、はい、どうですか、どうですか、いっぺんちょっと切ってもう一回接続して直したら入るかもしれないです。ワンハンドルトレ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 、ちなみに大阪 ABC という曲が、今映ってる曲が、なんか、正義の味方とかいう、辺野古新基地建設反対運動のに抗議されてる、参加されている方を誹謗中傷するような番組を行ったということで、 BPO に対する抗議が行われてまして、BPO を通じた抗議が行われてまして、で、さっきこっちの方止まってた大阪 ABC っていう曲、これはこの曲は大阪 ABC じゃん、大阪読売テレビか、 YTV は YTV で、なんだっけ、そこまで行っていいんかいとかいうですね、クソふざけた、ふざけた、右翼番組を作ってて、これまたふざけた番組を作ってるんですよね。曲番組ですよ、はっきり言うと、うん。あれですね。なんか、妙に早くしやってますけどね。警備員こっちに。珍しそうに見やがって。珍しそうに。だから大阪テレビとかロガモンじゃないんだよ、その、大阪だと、読売と ABC と、関西テレビと、テレビ大阪と、あと何だっけな、大阪毎日放送、ね、MBC があるんですよ、今何個行ったっけな、テレビ大阪、読売、カンテレ、ABC、4チャンネル、だから5個ぐらい、NHK は合わせて6個か、NHK は合わせて6個あるんですけど、まあ、ろくなテレビ局ないですね。大阪 MBS はまだマシかなと思いますけど、MBS はまだマシかな、まあマシかな。あ、でも所詮あれですか、ね、言うちゃなんですけど、所詮って言ったらなんか嫌事を言ってる、まあ嫌事なんですけど、所詮はブルジョアテレビで、ブルジョアマスコミでご覧なんですよ、はっきり言うと軽量から重なってる、なんかちょっとなんか声が大きかったです。特に大阪のマスコミはあれなんですよ、橋本はね、ぴったりなんですよね、大阪維新の会、なんなんかな、あれ、さっきやがってですね、昨日は、じゃない、水曜日、今週水曜日は、大阪、放射能汚染瓦礫の差し止め裁判の判決があったんですけど、瓦礫反対運動の時は、何だっけな、よくマスコミの皆さんに対して、お前らふざけんなよってよく
なかなかあのおこごと二言三言おこごとちょっと述べたりとかしたんですけどね、あのでもまあカメラマンの人に言うてもしゃあないかもしれないですよね。であれなんですよ、大阪の市役所の中で大阪市役所の中で、市役所の5階が、市長室なんですけど、市長室のところ市長室かどっかでなんかあ、そうや、あれですよ、その日は大阪市会であの橋本党のなんか解任決議が行われたんですけど、土壇場になってあのなんか公明党が裏切ったんで和やになったんですけどね。その時はあのなんかあの議員とかが詰めてる部屋のとこでツイキャスしてたらなんかあのマスコミのやつがゴニゴニ言ってたんで、もうちょっとで黙れこれよマスコミって怒鳴りそうになったんですよ、ね。そういうことはなかった、あのあれなんかそれなよって言ってしまいそうになったんですよ、難波の駅、難波の大阪難波の駅でなんかあのハッシーの演説会があってみたら、なんか東京からもなんか東京だからからも在阪テレビの在阪じゃない在京テレビですか、テレビ朝日だかなんだかかんだかのやつらがどんどんそう切れてまして、頭いきたからですね、テレ朝のやつにお前ちゃんとあれですよ、真実を報道するようになんだっけ、古田に言っとけって言うた古田に言っとけって言ったんですけど、その古田一郎さんも、お亡くなりになってないですから、あいつはお辞めになられたということですね。割と冷静に言ってたと記憶してたんですけど、録画見るとなんか結構シャウトしてたようで、あやーと思ったんですけどね、やっちまった的な。そこにあれもいましたね、あれっていうのはあれ、橋本徹講演会のでっかいおっちゃん、王入道もいたんで、真っ赤赤坂に、をつまみ出したことでおなじみの。あ、日テレですね。日本テレビですね。日本テレビは、あれかも、あの人かもしれないです。日本テレビで夜中に、日曜日の夜中に、なんか報道の特集みたいな、報道特集みたいなのやってるんですよ。なんでだよ。何やったっけな、名前で番組名を忘れた。そこの人かもしれないですね。日本テレビ系列のテレビ局って沖縄とかネットないんですよね。あれなんですよ、でさっき言ったそこまで行って委員会とかやってた大阪読売テレビも、日テレ系で日本テレビ系列で、全国放送されてるはずなんですけど、大阪から大阪発信で日本、日テレの系列で流してると思うんですけどね、全国放送してると思うんですけど、だから沖縄では放送されてない、はぎかっこつきないチーム系のテレビで沖縄誹謗中傷してるわけですよ。そうそう、安倍も出てたやつ、あのぶつけた番組をすげやがってその野郎だと思うんですね。これ何回も話してるんですかね、昔釜ヶ崎で暴動があった時、釜ヶ崎のおっちゃんはマスコミの人を見ると見つかけ次第袋叩きにするんですよ。袋叩きというかはいされるんですよ、マスコミの皆さんは、マスコミの皆さんを見かけ次第袋叩きするんで、
その時僕はまだ若かったお子様だったので、なんでってなんで味方じゃんって思ったんですけど、今になってみたらお茶らは全て丸っとお見通しやったんやなと、川のお茶らは全て丸っとお見通しやったんやと、さすがっすということを思い知らされる今日この頃。そうやそうや、そうやそうやそうや、ちょっと、だからマスコミにすごいが自分たちを叩いてるっていうのはすごいあるんでしょう。あるんですっていうか、あ、こんにちは、どうも。あ、この前あ、マロさんどうも、こんにちは、ありがとうございます。この前なんかがれきの裁判の、判決期日の方にお越しになられたということで、どうもどうも。そうやそうやって、相槌を打つ、そうなんですけどね、なんかあれですよ、当日の配信にはなんか久しぶりになんだっけ、安全野郎がどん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 駆け込んできてましたね。片っ端がスパム報告させていただきましたが、はい。あ、どうもお疲れ様です。ナナさんどうもお疲れ様です。どうもどうも。両手を押さえてからちょっと文字を打つときなんかすごい傾く強固なものです、寒いです。粉雪は待ってないです。粉雪。あまり色の、その色じゃないですか。あ、それ甘い色の乙女ですね。あ、甘い色の髪の乙女です。寒さないと、寒さない、はい、からー、反対寒い。制御室の再稼働の瞬間を、そうそう、あ、ザ、なんか、はい、甘い色の、あまり色じゃない、甘ダジャレばっかりなんですよね、最近。なんかすごい、雨が降ってきた、すげえ。雨が激しくなってきた。全身びちょりん、びちょりんこになってきた。喋ってる場合じゃないです。喋ってる場合じゃない。いやでも喋る。どっちやねん。再稼働反対なんですよ。そう。制御室。そうですね。なんかもう今日は一日中雨らしいです。ちょっと傘に雨が当たってその音がどんどん入ってくると思うんですよ。すげえ降ってきた。あ、どうも、あ、お疲れ様です。あ、どうもどうも、お疲れ様です。どうも。グレッチシンガーですね。はい。あまり色の髪。あ、そう、あまり、はい。グレッチシンガー。そのブリッジシンガーズ のなんかボーカルの人と偽物がなんか出没したというニュースが前あった、ワイドショーでやってたんです。
まあ、言われたらわからないですからね。僕ビレッジシンガーズのなんとかですって言うとね、あ、そうなんですかって言われて、風が強い。風は、あ、いやいや、あ、そうですか、おらないですね。そうです、そうです、手がちょっと離せなくなって、手が、あの、両手が塞がっちゃうという、面白いです、持ち打てない。なんか入ってきました。車が入ってきたっすね。なんじゃこいつは。なんじゃこいつはっていうか。あ、ちょっと助かりますと。あ、はい。18時ですね。18時頃というと、忍たま乱太郎がやってる時間とか、まあ関係ない。あ、どうもお疲れ様です。なんで忍たま乱闘が出てくるか全然不明なんですけどね。あの、ちなみに忍たま乱闘ってあそこ尼崎なんです。あの、尼崎市なんです。あの、作者の方が兵庫県尼崎市の人で、じゃあ、登場人物の名前が尼崎で地名なんですよね。あ、そう、忍たま乱闘、はい、もう大丈夫です、はい。はなかっぱとかですね。はなかっぱってなんか頭が、頭部が花になってるカッパが、の頭部が花になってるカッパの人がいて、そう、あの、はなかっぱの話する場合じゃないですよ。はなかっぱってアニメがあるんですよ。アニメっていうか漫画、あの、漫画が原、漫画っていうか、あの、絵本が原作のアニメがあって、ETV でやってるんですけど、ちなみにはなかっぱの作者の人は、あれなんですよ、原発事故の影響で、西日本に、移住された、はなかっぱの人は、原作者の方は。で、忍たま乱太郎の登場人物は全員なんか尼崎の地名なんですよ。稲寺とかケマとかあれ全部尼崎の、地名なんです。町名っていうか、リンターランドラントのところの話をしてる場合ではないですけどね。原発再稼働反対、はい、
あ、僕も全然わかんないです。はい、カドスルラ。赤浜原発。カドスルラ。時々なんかあのまた公安の車うろうろしてるはずなんですよね。あ、どうもこんにちは、どうも。八木渡るともうすぐ帰ってくるのかな、帰りようかな。なんか目を持ってましたけど、あれはなんか僕たちの後ろに来て、あれ見えたっけ。
公安の人なんか堂々としすぎてるなと思いますし、うん、だからマスコミかな、マスコミだもん、なんかバスのレクサス、レクサス。あれかな？ヤギはセンチュリーかな？センチュリー21か。まあ、まだ入ってきた。今度は何や、今度はクラウン。いつかはクラウン。とか言って。まあ、どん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 車出てきたな。あ、そうか。現在こちら関西電力、本店の専門前です、このようにですね、高浜原子力発電所の再稼働に対する抗議行動が行われています。そうなんですか。あ、そう。東京でも行ってます。行われてます。多分今日はあの全国の、京都とか奈良とか神戸、全国 の、 あの関西電力の支社で、抗議行動を行われていると思われます。いやいやいや、ありがとうございます。いや、そうなんですよ。あの、今東京でも行われてますね。東京電力、東京に関西電力の支社っていうのがあるらしい。そこでなんか毎週行われてますね。いやいやいや、全然大事ですよ。全然、ナイスナイス。ナイスナイスって。いや、ありがとうございます。原発再稼働反対！
まあ、企業にはもっとかないかなとは思います。はい、関西電力に。完全解散。解散。単に。単に。おーっと風が、雨が、あ、傘が、雨がさ、雨も咲かずに、傘が、あ、ところで、来たる2月の、来月2月の7日に、大阪の大国町にあるピースクラブで行われる、尼崎から、被爆労働を考える、第2弾ということで、のが行われるんです。それの、配信させていただくことを決定させていただきました。新聞屋さんですか。あの新聞社の人だと思います。そそくたであっち行った。あ、おるわ。おります。おられます。ああいうの写真撮ってるんですね。朝日新聞かなんかって新聞社の人ですね。出てきました。なんか出てきました。クラウン。乗ってます誰か。どうも。こんばんは。どうもちょっとお待ちいただきます。黒塗りの今のはクラウン。だから、あれなんですよね。偉い順で、車乗っていくんで、この会社の人は。まあ、本部でもそうですけど、そういう、そう、しょうもない、差別構造というか、車の格好は、階級によって、車の格好を変えるっていう、くだらないって言ったらですね、醜悪な、出てきました。はい。あ、行きます。みんな行く。あ、そうです。最下の反対。行きましょう。ちょっと行きますよ。原発最下の反対。あ、ジェイビーさん、こんにちは、どうも。あ、リクさんもこんにちは、どうも。こんな感じなんです、今。雨の御堂筋どころじゃない、御堂筋じゃないです、ここ。四ツ橋筋の方が近いです。まあ、それは関係ないんですけど、実はですね、私事なんですけど、この前、ホームセンター、港南で、700円ぐらいでベルトを買ったんですけど、なんかベルトが、なんかサイズが合わないんで、ちょっとブカブカやから、ズボンが取れてきたっていうですね。例の通用門の方から関電の社員の皆さんが逃走を図ってるから、ちょっと逃亡じゃない
工房あのお借りにならないということで。関西はっていうかもう日本は住めなくなると思いますね。こんばんは。やってますよ。バリバリやってます。あのここで、ね、お借りになられる関西電力の皆様に対して訴えかけておられるんです。あ、各出口でやってるんですね。正面玄関もやってます。関西は住めなくなります。再稼働をやめてくださいと、お家に帰って考えてくださいっていうことなんですよ。いや、ほんと全部の出口に人がおるんだ。はい、分散して帰っていきますので、皆さん高浜原発の再稼働をやめ、あ、どうも、あ、こんにちは、どうも。言葉を来れば休ませね。いや、わかります。あ、今作って、今画面に映ってるのは僕じゃないですか。いや、わかりますって。あ、ちょっと待ってます。どうも、ありがとうございます。実写球さん、こんにちは、どうも。あ、電気強い。ちょっと待って、ちょっと明るくない。やっぱり、はい。関西は住めなくなります。今、映られている方も僕じゃないです。高浜原発の再稼働をやめてください。大事故が起これば関西は住めなくなります。こちら通用口から、各通用口に、あ、どうもこんにちは、どうも。あ、どうも、こんばんは。いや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 、はい、あれなんです。とんでもない不当判決でした。不当判決というか、不当な裁判所というか、不当裁判所といった話が入る。ふざけるなっていうことですよ。関西電力もふざけるんだけど、あれですよ。今ちょっと家来ふざけるなって今社員の人が僕に言われてるかなと思って、今出ていく社員の人が僕に言われてるのかなって。まあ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 、高浜原発の再稼働をやめてください。大事故が起これば大阪サブス地方裁判所という過言ではない。高浜原発の再稼働をやめてください。大事故が起これば関西は住めなくなります。関西電力の社員の皆さんがどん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 帰ってきてもらいます。再稼働をやめてください。大事故が起これば関西は住めなくなります。高浜原発の再稼働をやめてください、どうぞどうぞお帰りになられております。大事故が起これば関西は住めなくなります。高浜原発の再稼働をやめてください。大事故が起これば関西は住めなくなります。高浜原発の再稼働をやめてください。事故が起これば関西は住めなくなります。どんなこと書いておかれます。あそこにも監視カメラ。原発の再稼働をやめてください。事故が起これば関西は住めなくなります。あ、こんな感じなんですよ。高浜原発の再稼働をやめてください。大事故が起これば住
関西は住めなくなります。どうも原発を再稼働をやめてください。大事故が起これば関西は住めなくなります。あ、どうもお茶どうもありがとうございます。お茶どうも。あ、こんにちは。こんばんは。時間があってきます。現在高浜の方はどうなってるかな。大事故が起これば関西は住めなくなります。高浜原発の再稼働をやめてください。人が起これば関西は住めなくなります。声出してください。高浜原発を再稼働やめてください。事故が起これば日本は住めなくなります。大変なことになります。高浜原発をやめてください。やめてください再稼働は。やめてくださいというかやめろよっていう話でしょ。お前ら何やってんねんよっていう話じゃないですか。高浜原発の再稼働はやめてください。関西どころか日本自治会は進めなくなります。殺人企業に手を貸すのはやめてください。なかなか響きますね、エコーがあった。なんだ頭に来てきて。再稼働はやめてください。再稼働はやめろ。という感じなんですよね。どういう感じや。殺人企業関西電力の皆さん、高浜原子力発電所を含めて、原子力発電から手を引いていただけませんか。はい、方やめろくれ。あ、しまった。いや、しまった。ちょっと言い過ぎた。いや、ちょっとすいません。ちょっと言い過ぎた。やめろこら。再稼働はさせないでください。高浜原発再稼働はやめてください。ちょっとヒートアップ してきたので、高浜原子力発電所の再稼働はやめてください。原発が事故を起こしたら誰も責任が負えないほどの規模になるんです。お前ら関連社員が責任取んのよ。
と考えております。南号再稼働やめてください。関西電力の社員の皆さん、がどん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 お帰りになられまして、現在こちらの出なくなります。やめてください。関西電力の社員の皆さんも住めなくなります。あ、それでもいいのか。切れてきた。あ、切れてないです。切れてないです。高浜原発の再稼働をやめてください。ちゃうとす。あんまりさ。やめてください。大事故が起これば、本体は閉めなくなります。ということです。ちょっとだんだんヒートアップするから。やめてください。大事故が起これば。高浜原発の再稼働はやめてください。高浜原子力発電所の再稼働はやめてください。あ、どうも。どうもお疲れ様です。あ、こちらの方で、はい、まあ、関西っていうか日本も住めたくなると思います。どうも。あ、いやいや、ちょっと待ってます。こんにちは、どうも。高浜原発の再稼働をやめてください。やめてくださいっていうか、やめろやって話でしょ。何で再稼働しとんねんやって話じゃないですか。再稼働やめてください。まあ、事実上お前らふざけんなって話でございます。やめてください。再稼働やめてください。自重自重、いや、自重の自重、ライス。高浜原発の再稼働をやめてください。おや、高浜原発の再稼働をやめてください。あ、今あの社員の人がお疲れ様ですって言われてます。関連社員です。琵琶湖もあります、近くに。高浜現地はどうなんですかね。ちょっと複数ウィンドウを開いてるとやっぱりかなり負荷がかかると考えられますけどね。高浜原発の再稼働をやめてください。さっきあの帰ってくる社員、関西電力の社員の人がお疲れ様ですって言われた。ご苦労様ですって言われた。再稼働の方、あの高浜現地の方今ちょっとどうなんですか、ちょっとわかんないです。あ、どうも。あ、こんにちは、どうも、こんばんは。
まあ、あんまりあの社員の人にうわーっと言うのもあれかもしれないけど、分かんない。でもなんか腹立つ、どないか、なんか腹立つけど、もうどないしてくれんねんっていう話じゃないですか、ほんま。それもあると思いますよ。どないしてくれんねんって、あの高浜原発の再稼働をやめてください。とりあえず責任者である八木君にちょっと一回一言申し上げたい、そんな感じです。どこ何かにおんねん、あいつは。この今日原発の再稼働をやめてください。今誰も出てきないですね。あそこが一番多い。見てきたけど、誰でも出てくる。出てくる。だから俺こっち見てたら、こっちからゾロゾロ出てくる。あ、まだ出てくる。向こう、あのなんか。関西電力。だから、あの関内アナウンスで、あ、こっち危ないです。あっち行ってください。あっち行ってください。開けたり閉めたりをしてる。やめてください。まあでもあれです、なんで腹立ってくるんですか。現在8時、18時1分ですね。配信開始後、116分目のです、もう間もなく2時間ですね。うわ、やばい、やばい。原発の再稼働をやめてください。すごいやん。原発の再稼働をやめてください。原発の再稼働をやめてください。原発が起これば関西は滑らなくなります。関西電力の、皆さんに対しては内外にせよというのもありますね。原発の再稼働をやめてください。何の権利があって何か、何かという以前の問題でしょう。何原発作っとんのか、ふざけんのもいかがですか。台湾です。いや、雨降って寒いな、今日。雨降ったら大体抜くんですけどね。雨降っても寒いし。これブルブルしてた。足が冷たい。動かしてみますよっていう手を作っとかないと不良債権であるっていうことが、致命となるからですね。原子力に関してだから動かして、とりあえず動かしてみますよっていう手を保っておきたいというのがあると思うんですよ。どんどん踊っていきますね。関西電力の皆様、はい、お帰りになられております。現在だいぶ暗くなってきた。高浜原発の再稼働をやめてください。
用水抜け、まあ、あ、また雨。こちら関西電力本店の通用門になるんですけど、こちらで関西電力から帰宅される関西電力の社員の皆さんに対して呼びかけが行われています。関西電力の社員も住めなくなると思うんですよね。社員のご家族も含めて、こっちにはもう住めなくなると思うんですけど、まあいいかと思ってるんかな。あ、どうも、お茶どうもありがとうございます。今が良ければそれでいいと思ってるのかね。ゾワッとできた、ゾワッとできた、関西電力の社員の皆さんがゾワッとできた、ゾワッとできます。帰ってきます。安心早に帰ってお帰れます、再稼働をやめてください。関西電力の社員の皆さん、原子力発電所に、ノーを言ってください。あ、帰っていった。高浜原発の再稼働をやめてください。雨大丈夫ですか？足大丈夫ですか？はい、寒い。寒さないと。足場に、退社されてます。この人らに言うてもしゃあないかなと思うのもある、ちょっとあるけど、もうあったのよ、けど大変ですよお前らっていうのもあってですね、やめてください、やめろ、やめんかい、やめさせろ、まあ、そんな感じです。はい、高浜原発の再稼働をやめてください。再稼働をやめてください。高浜原発の再稼働をやめてください。高浜原発の再稼働をやめてください。
光が不足しているためちょっとぼやけてきましたね、画面が。ピントが合わなくなってくる。再稼働をやめてください。高浜原発の再稼働をやめてください。ちょっと4日入れるよね。こんばんは、どうも。お疲れ様です。現在ですね、こちら関西電力本店前の、本店の通用門においてあの、関電のビルからお買いになられる関西電力の社員の皆さんに対して、呼びかけが行われております。大阪市地下鉄の日越橋駅の方に帰ってきてはるんですね、この人は。こっち行ったら日越橋の駅みたいなんですよ。日越橋とかあと大阪駅、梅田屋の方ですね。こんな感じで社員の皆さんもどんどん足早にお帰りになられておられますが、なんか皮肉っぽい。あんまり厳しいことは言いたくないけど、もうお前は大概にせよっていう気分もなんか気分というか気持ちもどんどん出てきたなって、もう頭が止められないっていう感じで。さっき関電の社員の人にご苦労様って言われたんですよ。お疲れ様って言われたんですよ。出ていくっすね。高浜原発の再稼働をやめてください。再稼働をやめてください。前、新大阪の駅で安倍晋三を見たことがあるって話何回もしてますけどね。いわゆるあれです、JR 新大阪駅の、まあそうです、ね、お前がいいなって感じもします。
まあ、これ何回もしてますけど、JR 西日本っていうか、新幹線の方もあの東海のやつですけど、JR 新大阪駅の、荷物搬入口のとこから一回安倍晋三で出てきたのを見たことありますけど、ね、ヘラヘラしてました。ちなみにでなんかワンボックスの車に乗ってきた、どっか行った、消えた、あの橋本と話すために来たらしい。何年か、3年か4年ぐらい前か、4年ぐらい前かな、いや5年か、4年か5年ぐらい前。やめろっちゅう話です、ね、だんだん腹立ってきた。どうぞ出てきますね、皆さん。ね、こっちから全部出してる。向こう全然出てこない。あ、そうなんですか。うん、あ、じゃあ今日は こっちの日なんですね。うん、だからいろいろおるからもうこっちで出そうと決めたんときに。集団下校せえっていうことで。もう集団で行った方が圧力は小さいと思います。高浜原発の再稼働をやめてください。今日はこっちから出て行ってるみたいです。あの出入り口は3つか4つぐらいあるんですよね。ここと、あと自転車の置き場のとこと、正面玄関と、この反対側のところ1階と2階の出入り口と何個いったか、1,2,3,4,5 ぐらいある。再稼働やめてください。今日はここの出口から主に出ていってやるみたいですね。こっちに誘導してるみたいで、一斉に帰ってくれって言うてるらしいです。変なのがおるから的な。
高浜原発の再稼働をやめてください。ちょっと画面が一回ぶつかって、もちろん現在こちらの、関西電力の本店の中央口になるんですけど、こんな感じで社員さんがゾロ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 出てっておられまして、ちょっと画面がちょっと暗くなって申し訳ないですね。寒い。寒い。雨は降るわ、寒いわ。えらいこっちゃ。くそ。程度感覚がなくなってきた。高浜原発の再稼働をやめてください。ちなみに先関電の中入ったらぬくぬくでしたね。ロビーに入ったら、いやーぬくいぬくい。なんだ、ゲートが高浜原発の再稼働をやめてください。燃料をならぬ、ゲートが高浜原発の再稼働をやめてください。向こう行きましょう。18時23分です。閉め、やられましたね。なんか、閉めましたね。閉めました。サムソナイト。うひー、寒い。寒いですね。雨降ったらちょっとぬくなるはずなんですけどね。一応前のとこカッパということなんですけど、ね、雨が、あ、はい、え？これは関西は住めなくなります。再稼働やめてください。再稼働やめてください。再稼働やめてください。関西は少なくなります。高浜原発の再稼働やめてください。再稼働反対。反対。再稼働反対。あ、ちょっと待って、靴の紐はちょっと、そう、ちょっと待って。高浜原発の再稼働をやめてください。止めなくなります。原発再稼働させないでください。こっちが自転車の置き場もあって、こっから出入りしてるのかな。高浜原発再稼働やめろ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 。
絶対放火にします。関西電力は関電の社員全員が一丸となって責任取るのかって言ったら絶対取れないと思いますけど、どういうことなんですかね。あの現在142分目になってます。ツイキャスで最大延長が4時間で、4時間で一旦切れました、ね、コインがあっても。ここの場所は前のあの人、あの人ら、あのツイートのニューヨークスの皆さんが前までおらはったところですけど、どこ行こう、あのお悩み、あの定期的あれはお辞めになるというのを現在こちらの方でやってますね。水曜日の時も来てなかったな、そういうの。来てたのかな。TLN の代わりにツイートのなんちゃらの人が来てた。警備員が中と総理一人ずつ立ってる。首都圏なんちゃら、何やったっけ、首都圏半減期、半減期ジャスミン委員長どうも、古澤丸、いや古澤丸反対、これ出てきたぞ。どうも、こんばんは。お疲れ様です。お仕事お疲れ様です。ここ通用口なんです。原発の再稼働をやめてください。なんか来てますね。どうもお疲れ様です。お仕事お疲れ様でした。今ですね、各通用口で関電本店から帰宅される、社員の、関西電力社員の皆さんに対して訴えかけておられるんです。通過、
原発爆発したらあんたら関連の社員は絶対あれでしょ、あんたら自体もすまらへんようになるし、安全なんですって言って、放射能たっぷりものを食って生きていくつもりかって。っていうことかな。なんかドバイかどっかに引っ越すとか、なんだっけ、あいつ、なんだっけな、まだらめってやつもまだいるんかな、東京に。今日再稼働のなんか記者会見がこの中でやってるとかって聞いたけど、どこでやってんの、何階でいつぐらいやってるんですかって受付の指示で来た、教えてくれないかったです。高浜原発再稼働やめろ、高浜原発再稼働やめろ、どうもこんばんは、現在こちら関西電力本店、の、通用口になるんですね、こちら。はい、はい、はい、どうもお疲れ様です。どうも大体6人まで。おや、帰ってくる、ほら帰って、入ってくる、入ってくる、ほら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 ほ、現在金曜日から、今週金曜日から、じゃあ今週月曜日から金曜日まで関西電力前で抗議されてた、朝の9時から夜の18時まで抗議されてた方が今お帰りになられます。5日が連続スタンディング抗議。あ、電気消し、消してきた、これがこんなん出てなる。あ、そうですね。抗議くんのいっぱい来るの分かってるから。雨降ったからみんな来ないじゃん。ブロックを積もう、ここに。こんなに期待させて悪かったね。こんなね。火災電力不採。火災電力不採。あ、またレンズにあれがかかったから。レンズにあれがあれって。原発火災で破綻するんだから。俺はついに不在やぞ。今度は車ですね。これは幹部ですか？幹部ですか？幹部です。あ、またこれ。これはなんだっけ？やつ。あ、どうも。あ、いやあ、お疲れ様です。どうも。ありがとうございます。ご視聴どうもありがとうございました。これ自動ドアなんですよ。ちなみにほら、これ自動ドアなんですよ。これミューンって閉まってく。これ足入れたらどうなのか、挟まれる。安全装置かなんかで、なんとかならへんかなと。ああ、詰まった。閉まりました。
現在もこちらの方に向かっておられる方ってもおられる先ほど。お疲れ様です。じゃあ雨降ってきた。あ、でもちょっと止んできたな。ずっちゃね。ちょっと雨が小降りになってまいりました。寒い、本当に寒い。やばい、足がべっちょべちょになっちゃった。すいません、どうも。お聞き苦しい点がございまして、関西電力の前でしたら、まあ、ご存知だと思うんですけど、プラメラがちょっとやばいっすよ。プラメラがちょっと冠水しちゃってきてるんで、ちょっとプラメラがあの防水じゃないから危険。あー、なんか落ちました、なんか落ちょっと寒いですね、今。はい、現在こちら、関西電力本店前でございます。本日、行われた高浜原子力発電所に対するの再稼働に対する抗議行動が、行われています。先ほど帰宅する関西電力の社員の皆さんに対する、お呼びかけというか、なんというかが行われていました。皆さん、橋場にお帰りになられたでございますです。マスです。あ、お疲れ様でした。どうもお疲れ様でした。どうも。雨一日ずっと降ってたんですか。疲れました。どうも。寒いわ、雨降るわで、なかなかの天気、足元が悪いなら、今日は何ぐらいもやるのか。ああ、そうそう、板の日、板が危なかったんです、あれ。なんかね、新聞に載ってましたよ、朝日新聞にね、これぐらいのね。新聞さん来てましたよ。そうそう、あの、板でもう、だから、板が1畳ぐらいしかないから、板がですね。なんか、前に向いて、車が来て。だから、展開しようできないんですよ、前後動しかできないんですよ。そこまで、いや、あの、お年代に、題材に。こだわらんでもいいんじゃないかって話してますよ。ストロープ用意したからって言うと、おらおらおら、いいじゃんと思うんですよ。何の気さん、ずっと出なかった、出なかったから危なかったら、危ないね。あれかなり危ないかって皆さんもう終わります。見えます。あので、
YouTube 版も上がっていまして、上げていただいた方。何時くらい？え？私が、あれを上がるとこは何時くらい？後半になると思います。後半になると思います。はいはい。コメント欄見てもらったら何時かって分かると思います。奈良の人が喋った後。だいぶだから2部です。2部。最後の方や。一番最後の方でした。思い出した。最後です。はい。読むのかな。一応危なかったさあれは本当に危なかったさあの、いや大丈夫って言われたんですけど、いやそんなに高くないですそもそも、そんなにあれ見たあれに登ったら大きな先から見えるようになるとかそういうことないです。誰がですか？社員は帰れる。社員はどこかへうずくまってるかもしれません。え？あ、もう帰るよ。そうですね。もうちょっとあれですね。7時ぐらいの僕も帰る。もう帰れますか？やっぱりどこかで集会とかあるんですか？今日ですか？この機械。いやもう片付けておられますし、多くの方は高浜に行かれたということなんで。今日は何時ぐらいまでやるのかな。でもなんかさっきこっちに向かってるって方もおられたような気がする。乗用も再稼働させる。あ、はいはい。ですね、現在今、時間が18時44分なんですけど、もう間もなくなんか今日はちょっと、皆さんだいぶ ちょろちょろ出てってるじゃないですか、あの社員の人。ちょろちょろ出てってましたね。もう誰もおらんってことはないと思うんですよ、ね。あそこのカフェのとか、カフェがあるんですよ、中に。食堂とかカフェとか。連日抗議スタンディングの、カメコロの方は本日は朝9時から夜18時までなんですけど、まだ今現在もおられまして、9時間45分おられる大丈夫かな早速あ、どうもお疲れ様でした。どうもいやいやもう5日からどうもお疲れ様でした。どうも月曜日から金曜日までですね。どうもお疲れ様でした。どうも。あ、じゃあ皆さんお帰りになりますか。帰りますか。なんかどこやる。いや帰りますというわけで、すいません、9時間45分、先ほどの方をお立ちになられてます。すいません、ちょっと今日はちょっと本日間もなく、
ま、本日、配信は以上です。すみません、ちょっとあの、本日ですね、ちょっとあの配信ちょっと早めに、配信というか講義というかの、ちょっとあれなんですけど、すいません、ちょっとあの、まだちょっとあの18時46分なんですけど、反対というわけで、本日はちょっとあの配信の方はちょっと以上でちょっと終了します。全校さんの方が、現在行われていますね、講義の方は。というわけで本日はちょっとあの時間早めなんですけど、ちょっと雨がじゃんじゃんが降ってまいりました、ね、ということで配信の方は以上で終了します。どうもすいません、今から明日の朝まで徹夜でやろうかなとか思ってたんです。僕が様子です、すいません、それ様子です。はい、まああの卵酒とか、あのそれよく平子さん日本酒ですね、マッコリとか、あとあれあれもあれ、あの青森ってロックで、ロックじゃないホットで飲めるんですかあれ、青森って甘いみたいですよ、ホットで青森、だいたいロックとかでしょ、ロックより静かに眠れって、うん、男組って昔あのでも焼酎でもなんでもホットだとなんか飛んじゃうから好きじゃないとかいう人いますよね。ああ、マニア、うるさい人、風呂なんかはやっぱり寝かしてやる樽酒やからこのままのが美味しいかも、やっぱりロックで、ロックですね、ロケロール、ロケロール、でも水ありもいいですね、何よりいいですね。こういうのは次の日に来るから、あーそうですね、やっぱりちょっとあのオンザロック、オンザロックって何、オンザロックっていうのはあの氷だけ入れるってことです。そうですね、あはいはいはい、なんか氷を先に入れるとか水先を入れるのかっていうのはなんか違いがあります。青森の扱ってないですよね、ちょっとないですね。まあでもフリーだから、フリー、はい、フリー、あの美味しく飲めたらザフリー、フー、フーファイターですってやな。私マンゴーコーの泡盛、はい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 、あどうもマンゴー泡盛、はい、ね、でもマンゴーの味がしないんですか。でも若干前ちょっとだけいただいたらちょっとあのなんかあのフルーティーな味わいは、フルーティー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 、黒糖焼酎とか、はい、糖分全く入ってなくてもなんとなくあの砂糖の味が、砂糖の香りがするんです、砂糖きびの、あの匂いの成分、危ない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 、スリップしたんです、危ない。というわけで、本日はちょっとあの早めなんですけど、以上で配信の方は終わります。どうも、マンゴーアワリのんぶで、というわけで、配信の方は以上で終わります。はい、お疲れ様でした。どうも。というわけで、なんか今が徹夜でやるのはない、徹夜でやるのは多いじゃないですか。いやちょっと僕はちょっと帰ります、すいません。というわけでなんか今こっちの方に向かってるって方がおられたらしくて、うん、大丈夫かな。まあまあでもいいんじゃないでしょうか。まあはい、というわけで本日はちょっと以上で配信の方は、終了します。どうもご視聴になられた方はありがとうございました。関西に行った時は接待なんてしてる、いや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 、あの大丈夫です、あのいやいやこちらの方です。今18時50分ですね。というわけで、配信どうも、あのご視聴どうもありがとうございました。失礼いたします。どうも、どうも、どうも。